はいどうも皆さんこんにちは。ようこそカメラ&イムラン TV へ。カメラ&イムラン TV のカメランです。イムランです。今日は遊びたいと思います。結構楽しい見つけちゃいました。はい、それも超簡単で、材料も家にあるもの3つ。ホワイトボードマーカー、自分が好きな色、100円ショップでも売っています。お皿、あとはお水入れる容器の中にお水を入れて持ってきます。で、やり方なんですけども、このホワイトボードペンで絵を描きます。じゃあやりながら説明します。星みたいなハートにしようから。おこっちに来い。ほい、皆さん。天才1秒でできちゃうんですね、これ。専門家。丸専門家2級いける。丸上手に描けないな。イムランの声は。はい、天才5秒。はい、天才。めっちゃ天才。いや、やべ、ここにやってる。一回やった後はタオルでちゃんと拭きましょう。赤突入。これ失敗か。あ、これみんな。プロ2連続早く。はい、プロだ。これはちょっとね、ちょっとこれはね、再現が、これ、計画してたから。はい、絵が薄かったら失敗します。何回もやって、水がすごく汚かったので、もう取り替えました。じゃあまたやり始めます。イムランやってよ。イムラン薄くないそれ。はい、丸完成しました。丸いきます。入れてないから。そこでストップ。まだストップして。ちょっとだけ入れて。OK。あ、よし、丸できた。よし、丸できました。丸。ブラン。丸潰しちゃおうかな。はい、今度は魚いきます。大きいほど難しいって言われてるからね。見てたよ。浮いてる。今の撮り方見たか？あとちょっと。今の撮り方見たか？あとちょっと。魚はね、泳ぐ子だからね。いい子でしょ、この子。泳いでる。この子の名前は、すっげえ誰でも才能あると思ってくれる名前だからね。待って、言うな。誰の才能って。みんな、これを見てびっくりして最後まで見なかったらダメだからな。すげえだろこれ。おい、これ見ろよ。誰でもな、魚って書くだろこれは。おい、今回クイズだからちょっと3秒以内に答えろよ。じゃあヒント。真夏にやっぱりみんな食べたくなるものって何でしょう？はい、3秒経ちました。はい、アイスですよ。アイスだよね。どっからどう見ても矢印。アイスだ。取れてる。
案外あっさりと。ペラン。マイガー。でも一応、アイスちゃん。これは2連続でね。よし。ちょっと剥がれてきたら、はい、ちょっと2の番。ゆっくり。ここを一番大事になってくる。はい、オッケー。あっちに行って。こいつ離れねえな。はい、また魚いきます。ちょっとこれ崩れちゃってるからね。取れ。お前こっちくっつくな。あっち行け。お前は旅立つんだ。まだ。破れちゃってる。はい、魚完成。よし。なんか目がなんかクジラみたいに見えるんやけど。はい、なんで描いた絵が浮かぶのかっていうのは、このホワイトボードペンのインクに剥がれやすくする成分が入っていて、なので水の中に浮かびます。これ結構楽しいからみんなもぜひやってみてね。まあ身近にあるものだけでできるのでやってみてください。楽しいよ。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語でホーシ